おい、追い込みシスターズやろうぜ、に対するみんなの反応。集合日時に誰もいなさそうなオイシス。いやなんだかんだ来てくれるよ。でもゴルシがいない。そういや苦節よメンバーに見えて全員面倒見いいとこあるな。ゴルシが読めない。フリフリ衣装着てライブしろ。このメンバーだとかっこいい系も映えるけど、やっぱりあえてここはフリフリにかけるぜ。唐突でおいおい、といったところだな、ふ。ルドルフ。リーダーがまず来ねえ。ゴルシは来いよ。実際オイシスしてほしいか欲しくないかで言うと、めっちゃしてほしい。追い込めってなんか怖いですね。常々思っていましたよ。追い込みシスターズはまだ勝ってね。ゴルシはバスの運転手になって登場する。たまにセンターがゴルシじゃなく CB になる。くせ者が多いな。料理力高くない？追加メンバーがシャカール CB スイープ。やっぱり癖が強い。ゴルシは全員港に集めといて船に乗って登場したりする。イベント当日は時代は先行だろとか言いながら焼きそば売ってるゴルシ。高身長1、中間身長2、低身長2、って並んだ時のバランスがいい気がする。ゴルシはどこ行ったんや。あっちで焼きそば売ってた。なんだかんだ面倒見いいのが半数占めてるからそれなりにうまくいく。ちゃんと全員集まればなんだかんだでうまくいく。ちゃんと全員集まれば。アイドルグループというよりお笑いグループ感ある。加入を嫌がっていた綾部さんと大進が最も早く練習に集まってくれるのでなんとかなる。本当にヤバくなったらゴルシは真面目にやる。大丈夫そうならはっちゃける。そしてこのメンバーはアマさん筆頭に、みんなしっかりしてるのでゴルシは全力ではちゃける。集まって最初に決めるのはポジション。私はゴールキーパーな。逃げシスよりバラエティ向いてそうだな。実際ライブやらせても最高だろうし、ギャグもこなせて芸風が広い集まり。馬娘はツッコミ不足ってよく言われるけど、このメンツはむしろツッコミ方だな。でもゴルシの存在でツッコミ属性が振り回されてボケに転じたりしそうで、面白いものが見れそうという期待値が高い。集まってもゴルシだけいないのはわかる。他4人は大体真面目だし。で、そんな4人が振り回されるのは見たいな。フリフリ可愛い衣装着せてオイシスもいいけど、スーツやかっこいい格好させて追い込み組やらせるのもいいよね。天然がいないから安心してゴルシがボケに専念できるから良いチーム。綾部さんと大進が危なくなってきたら今度はゴルシが真面目になる。ツッコミがいるので玉桃もそれなりにボケ出す。今日の行き先は、サイコロで決める。ゴルシが好き放題できるいいチーム。確かに、それで逆に綾部大進あたりにもゴルシみたいなのは案外いいかもしれない。やるか、逃げシス VS オイシス10本勝負。楽屋で恋話しても絶対面白いじゃんこいつら。多分何話してても面白いよこの顔ぶれ。岸山姉さんがぶっ倒れる。大進玉山さんがしっかりしてるからゴルシが無茶しても無茶苦茶にはならない。綾部さんは乾燥機でふわふわを作ってる。綾部さん以外はのろけが激しそう。おっぱいのバランスもいい。うちと大進が平均値上げとるで。と、このように普段ツッコミの玉もクロスも大ボケかませるいいチームバランスだな。苦節よの集まりだけど、相性悪くなさそうなのがいいね。馬娘だとゴルシ以外割とみんな丸いからな。マジで早くオイシス結成しろ。綾部さんのサンドイッチイベントで、このメンバー出てきて食材のアドバイスしてくれたりするのいいよね。アマさん以外はなんでそんなことやらにゃいかんのだって言いつつも、やるとなったらちゃんとやるタイプだからな。でゴルシに振り回される。実装待ちの追い込みもやたらと癖が強い。逃げと追い込みやるやつは性格に難あるやつとは聞いた。ふわふわにしてた布団をゴルシと玉もに枕投げに使われる。その後ゴルシはしばらくお嬢様言葉になり、玉はしばらく簡単作画から戻らなくなった。癖のない馬は素直に先行走るから。
でも好きな子ばっかりなんだよな追い込み。でも確かにネタ抜きで良いよね、オイシス。ネタじゃなく結構マジで組んでほしいと思うくらいにはいいよね。一癖二癖ある子ばっか。でも好きな子ばっかりなんだよな追い込み。この癖のあるキャラもいいし、追い込みは走ってる姿が脳を焼いてくる。癖のない追い込み埋まっているのか？逃げシスのマラクという意味でもやはり次に組ませるならオイシスはあり。本編はともかくパカチューブくらいでちょっとやってみてほしい感はある。それならゴルシも絶対来るから安全だな。と思うじゃん。追い込みって馬が頭いくないとできなさそうなんだけどどうなんだろ。どちらかというと気性の問題。やる気ない馬。良し悪しはともかく、あまり素直な性格のタイプはいない。性格だったりどこか難ありなところが逆に刺さるのか。追い込みの子たちはコアなファン抱えてるイメージが強い。原作の CB も希少なんだったらしいね。逃げシスが光ならこっちはダークサイドもバッチリ担当できるから、ライバルとしていいね。追い込みは面白い馬、が多い。オイシス。オイシスって響き好き。俺じゃない。今波がやった。知らない。済んだこと。逃げシスと対抗したら、ボケ VS ツッコミになると思う。やっぱり逃げシスに対抗して出すべきはオイシス。でもなんだかんだやるとなれば全員協力してくれる。今こそ風神雷神決戦や、アイネス。やらないの。馬群が嫌いとかスタートが苦手とか、トップスピード維持できる距離が短いとか、性格か能力で仕方なく追い込みやるんだよ。全員グラサンかけて追い込み組でもいいぞ。実際こいつら組んだら受けはめちゃくちゃ良いと思う。結構ガチで見たいと思っちゃう。サイゲさん頼むよ。激マブ後に敵も味方もついていけないのが特徴。逃げシスにいながら一人マブシスでもあるからな。オイシス入りから逃げる耐震を追い込みで捕まえるイベントはどこですか？グラさんと袋を持って耐震の前に現れる謎の馬娘三人組。タマモクロス、アドマイアベガ、やっておしまい。逃げシスが正統派な可愛い歌だけど、こっちはロックとかそんな感じがするな。可愛いアイドル衣装着てゴリゴリのロックやってほしい。マジでやってみたくなったけど、短距離とダートは魔改造以外ないか。というか短距離追い込みはいけるのか？料理力が強い。オイシスの料理はオイシス。ということだな。毎週土曜日に、誰でも参加できる面白馬娘杯配信もやってるのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録、お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。